今年は6月に開催される仙台国際ハーフ、新型コロナによる中止などもありましたが、今年は8000人以上が出場予定。その中で県内最高齢のランナーが、なんて言われてます、その80人。いや、うちもほら長い距離から1000人って仙台市太白区の森信夫さん、仙台ハーフは第2回大会から出場、80歳を超えた今も健脚に自信あり、今年もエントリーしました。もう諦めたらダメだね、とにかくね、諦めてとにかくゴールして美味しいビールを飲むという家具職人として働いていた森さん、30歳の時健康維持のためにと軽い気持ちで始めたランニングでしたが、気がつけば続けること半世紀以上、国際レースにチャレンジするなど徐々に己への挑戦になっていきました。さらに登山ランなど挑戦の幅も広がり、エベレストにもチャレンジしたそうです。四国88カ所走って回ったんですよ、25日間で。ただ走ってるから何か目標あればそれで頑張れますからね、できれば90歳くらいまではフルマラソン走れないなと思っています、目標は、練習は朝6時前からほぼ毎日10キロ以上走ります。いつも最近はスマートフォンのアプリも味方になっていると森さん。これで距離と、あのペースも1キロごとのペースずっと出ました。走ってるペース、4月はですね330キロ走ったかな。うわ、トレーニングは取り立てて特殊なことはせず、ただ黙々とが身上、体のバランスを考え横向きや後ろ向きで走るなど、その姿は近所の人々にとっても日常の風景になっているんだとか。こんなはずじゃないなと思いながら走ってます。でも自分自身でね、じれったくなってくるんですよ。ああ、足の回転上がらなくて。でも上には上いるからね、もう90歳でもまだフルマラソン走ってる人もいるし、とにかく諦めないで歩いてもいいからね、長く続けることですよね。まあ、生きがいだね。